来ましたよ。これどっちがクックさんこれどっち？いやわかるだろ。しかもなんか手ごつくない？手なんか手俺だね。手やばいね。皆さん見てください。これここです。全然なんかめっちゃすごい。あっちにはマリーナベイサンズがちょっとうっすら見えますね。はい。はい、皆さんやってまいりました。はい。めちゃくちゃでかい。これ登れないのかな。すごいですね。トイレめちゃくちゃ綺麗でした。はい、ということで TikTok 撮影が、一旦終了しました。これから皆さんみんなと一緒に、コーヒーを買っていきたいと思います。はい、今日暑いですね。蒸し暑いね、うん、日本と比べてやっぱちょっと熱帯地域でもあるからね、うん、でも見てごらん、すごいよ。その分見たことない植物がたくさん、うん、ガーデンがすごいですね。うん、観光客の方すごい多いですね。いろんな国の方々がいいですね。やっぱシンガポール素敵な街です。めちゃくちゃいる。うん、可愛い。はい、ここはマリーナベイサンズらへん。ちょっと見えにくいな。こういう感じなんですよね、ここが。めっちゃ暑くて本当に。でもここマジでなんか建物、建造物の感じがすごくて、サイエンスミュージアムらしいです。さっきまでねめちゃくちゃ曇ってたというか雨降ってたんですよね、朝。だけど晴れてよかったですね。本当によかったけどめっちゃ暑い。雨降ってたせいもあってかなおさら蒸し暑いスチームサウナです。はーい、やってまいりましたよ。どう？いやマジ最高っすね。なんか建築物がやっぱすごい。建築物のあれがすごいよね。こだわりすごいっすマジで。こんなさ、なんで雨よけというか、屋根みたいなすげえんだよな、本当にすげえんだよな。すごいっすマジで。てかもうここマリーナベイサンズホテル書いてあるっすね。そうでしょ、はい、隣。いやー泊まってみたいな。いや近いな。観覧車ちょっと俺苦手だから苦手そうな顔しました。おおうまい、もううまくなってる始まりました。始まりましたとかじゃないの。はい、世界一でかい観覧車です。これが皆さん見えますか？世界一でかい観覧車。こうやって書いてあったっす。どこに？ネットに。マジ？はい。しかもちょっとあそこにちょっとギー君みたいなのいますんで見てください。ギー君みたいなのいます。はい。見えます？あ、いたいたいた。いやー恐竜いそうマジで。うん、マジ恐竜いそうだわ。あれちょっと待って、あれ恐竜いね？あれちょっと待って、恐竜いるぞ。あれどこ行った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 。あれね、今恐竜いたよね。恐竜いた。え、恐竜いた。確かに見たぞ俺も。恐竜いた。みんな気をつけて、シンガポール来るとき結構恐竜いるから。なんかさっきの恐竜に似てる気がするけど気のせい。じゃあうん、戻って今から移動します。そうですね。はい。これえいよフランスで買いました。めっちゃ可愛い。スカートみたい。これフランスパンツ。フランスパンツじゃなくてね。えいよレンワーホー。やっちゃったよ。Let's go。いや暗いなマジで。マジで暗いな。はい、はい、参りました。やってまいりました。こちら非常に強い水しぶきが。やばい、目開かない目開かない。というのも、まあ来ましたー。これ映ってるマーライオン。あ、映ってる映ってる。ます？マーライオイエーイン来ました。来ました。これね、見てる方には伝わるかな、どうだろう。水しぶきがすごいんですよ。やばいっすもう。でも今日暑いからちょうどいいね。いやー、これがマーライオンだ。これがマーライオン。じゃあクックちゃんちょっと口開けて。
上向いて。ちょっと難しいな。この辺かな。あ、いいかもいいかも。イエーイ、いい感じいい感じ。OK、それじゃあ水がバシャバシャなのでちょっと避難したいと思います。避難します。ミュージアムに来ました。すごい。行きましょう。真っ白だし、すごい綺麗だし、すごい涼しいし、いい感じです。なんかね、可愛い絵があったり、シンガポールの歴史なんかを学べたりするところみたいですね。なんかお土産屋さん、あ、日傘のこの柄もいいね。これ日傘じゃね。素敵。ほんでこのスカーフ、あ、しかもマンキーがいるよ。マンキーがいるっすね。すごいすごい。すごい。全然違うとこ撮ってんじゃん。お皿かわいいの。すごいなこれ。かわいい。はい、はい。これからなんかすごそうなやつに乗るんですけど、はい。マジ怖いっす。なんかこういうのって大体罰ゲームでやるやつじゃないですか。はい。だけどまさかの俺ら自腹でね、これ乗るっていう。自腹切って見ます。それ、しかもそこまでして俺は乗りたかったっていうあれがあるんで、でクックがついてきてくれた、その俺の思いに、はい。で今からね、俺らはもう次の順番で今から前の組の人たちが飛ぶんですけど、はい。ちょっとそれをねそうっすね。見ときますか。しっかり見といた方がちょっといいんじゃないかということで。今になってめちゃくちゃ怖いわ。これはやばいわ。いや、これやばいわ。どうですか。いや、ちょっとやばいっす。やばー、高っ。これはやばいわ。はいはい、じゃあそろそろ僕ら呼ばれると思うんではい行ってきます。行ってきます。頑張るぞ。前髪も下げますわ。下ろすと本当にあっち。前髪は下ろしたもんじゃないっすね。力当てます。はいはい、ということでやってまいりました。空き時間です。はい。やっと自由時間。いやマジでもうあと1日しかいないですからね、僕ら。明日丸々いて、はい。次の日に帰りだもんね。もうそうですね。この貴重なこの休み時間を有効に使いたいなと思いまして、はいスー君と2人でちょっとショッピングに行きたいと思います。てか俺なんか F1 のグッズを買いたくて。 F1？ F1 今ね、シンガポール F1 のあれがあるんですよ、これから。そうっすよね。そうそう、やっぱ男の子好きじゃないですか、みんな。速い車、みんな好き。速くてかっこいい車好きじゃん。しかも僕ら普通にあれっすよね、F1 のステージうん道走ったっすよね、車で。ね、普通にね、街中でやるんですよね、シンガポールとか、はいマカオとか、うんそういうところ、めちゃくちゃそのレースしてるような気分で、いや、やばいっすね、あれめちゃくちゃテンション上がった。あれいいね。キャップも可愛いな。キャップ欲しいんだ。キャップめっちゃ可愛いっすね。どうですか、シンガポールの街並み。
綺麗でしょ。めっちゃ綺麗っすよね。僕らもね出かけられる時間も限られてるんで、そうなんですよ。 5時からだっけな、5時半からこの後ねまたリハーサルがあったりもするので、そうなんですよ。5時20分ロビー集合。9時20分のでしょ。短い時間でたくさんねなるべく楽しめたらなと思ってるんですけど、うん。ここ渡ってみる？渡ってみますか。なんか、ショッピングモールみたいなのあったりするから。はい、自由時間残り1時間ぐらいになったんですけれども、まだねお目当てのところにたどり着けてないというか、求めてる感じのところになかなかたどり着けず歩いてます。フックの背筋を行きましょう。クックが俺を先導してくれてるから今ここに入る？まあ入ってみる。やってみます。任せる。一旦ちょっとドリンク挟みたいんですよね。ドリンク買いたい。は喉乾いたもんね。い。そうなんですよ。ちょっと暑かったしね。お店を決めました。 GHE じゃないんですよ。ジャギー、中国のミルクティー屋さん。なんか良さそうじゃないですか。Are they only for like はい、順番来ました。はい。はい、はい先ほどね、はい言ってたチャギーなんですけれども、はい。まさかの俺とクックが持ってるカード両方使えなくいや、て、そうなんですよ。そんなことあるって思いながらも、でもなんかあれをしてなきゃいけなかったんですよ。支払いアプリみたいなの入れとけばいけたんですけど、ちょっとね結局2日目とかにスタッフさんに連れてきてもらったカフェになりました。まあでもね、無事ここではオーダーできたんで、やっぱこのスタッフさんもなしでさ、俺らだけでこうちょっと強くなるよね。うん。かなり。簡単じゃないか、簡単じゃない。シンガポール来たことある方いらっしゃいますか？もしいたらおすすめのお店 SNS で教えてください。ぜひシンガポール行ったらこのショッピングモールおすすめだよとかカフェおすすめだよってあったらちょっとぜひ教えてもらえたら嬉しいです。それでは残りのフリータイム楽しんでいきたいと思います。はい、飲み物ゲットしました。僕はね、なんかストロベリーのフラペチーノみたいなやつにしました。ゲッゲットしました。乾杯。乾杯。行こうか。だいぶこの涼んで飲み物をゲットしたことによって生き返ったな。いやマジでちょっと動きモチベ上がったわ。チャギー飲めなくてめちゃくちゃテンション下がってたけど一瞬。じゃあ残り少ない10時間を満喫したいと思います。はい、満喫しましょう。それじゃあまた。はい。うつむかないで決めたあの日1分1秒がつなぐストーリー真っ白なキャンパスに描くよ Cause I love you, cause I love you, cause I love you自分がもう今日のその続きを出したあ、そう。シンガポールなんか近いっすこれ。なんかまあいいか。本番前です。 Electric Music Night. I'm so excited. Let's go. お勉強中です。もぐもぐしてます。チキン「